しても無駄だって悪魔は言った。何もかも捨てちまえよ。ああ深い深いもひどい落差へもっとしようもない事実人終焉から逃れられない。誰もらがいない欲望に従え。思考を休めるの脳みそを回せよ。誰もお前のことなど見ちゃいないさ。おかしくなってしまうことをどうして恥じる。お前らに完璧でまずかった俺がこう教えてやるから言ってやのね。捨てちまえそんな命ならば。何十何百何千何万回学習しなさいな。どうだってさ空っぽの頭蓋骨だろう。分かってるのか。